あります。10月27日、今年度の冬に備えて、7つの地域総合除雪業務及び中央埠頭基部雪処理場ほか6件管理業務の入札が行われました。今年度は4月から昨年度除雪を担当した業者の皆様から実績や課題を聞き取るなど、例年より多くのヒアリングを実証し、共同企業体の編成条件などを検討してまいりました。また持続可能な除雪体制を目指し、新たな企業に多く参加していただきたいと機会があるごとにお話をしておりましたけれども、今年度は全体としまして新たな構成員として3社が加わり、7つの共同企業体が結成されました。入札の結果といたしましては、7つの地域総合除雪業務及び中央埠頭基部雪処理場ほか6件管理業務についてすべて落札となりました。今の説明でお分かりの通り、7つの共同企業体で8つの業務を落札をいたしました。1つの共同企業体が2つの地域を落札したわけですけれども、私といたしましては大変残念な気持ちであります。今年度は指名停止の企業が複数あったことや、共同企業体参加以降のある道路除雪登録業者が少なかったことなど、共同企業体編成に際し難しい点があったようでございます。しかしきめ細やかな除排雪を実施するため、昨年にステーションを増やし、今年度から多くの企業に参加を目指していたにもかかわらず、それが結果として反映されていないように見受けられたことから、来年度に向けてより多くの企業にご参加いただけますよう、新たな入札条件の検討が必要と考えているところでございます。そして次に、市民の皆様との共同で行われている貸し出しダンプについてもお話しさせていただきます。貸し出しダンプは市の除雪が入れない福音の狭い道路で、通り抜けのできる生活道路などを沿線の住民が積み込み機械を用意し、市がダンプを派遣することで道路上の排雪をし、通行を確保することを制度化したのが始まりでございます。しかし長年利用された中で、特例として利用団体が貸し出しダンプ実施前に除雪し造成した雪山や一般交通のない集合住宅の通路なども対象としておりましたが、この制度はあくまでも生活道路を対象とする制度でありますので、原点に立ち返って制度設計の見直しが必要と考えたものであります。貸し出しダンプ実施前に利用団体が造成した雪山については、周辺の駐車場や民有地などから集められた雪の混入も見受けられることから対象外といたします。また集合住宅の通路は本来そこにお住まいの方の専用通路であり、その上駐車場の雪も混在していることが見受けられたことから対象外といたしました。平成25年26年において見込まれた排雪量の想定を大きく超え、費用が膨らんでしまった実態から見直しをせざるを得ない状況となりました。見直しの対象となる皆様についてはこの状況をご理解をいただき、この変更についてご協力をお願いしたいと思っております。私からは以上でございます。